吉田さんじゃないの？吉田さんじゃないの？俺はやんないよ。俺は攻略法担当だから。何言ってんの？俺は今まで散々やってきたんですから、もう。僕はもう30時間やり続けて。坂口さんがやる放送って書いてあったよ。いや、そんなことないですよ。はい、そんなことないですよ。はい、いよいよ。あの両脇の宝箱もだから取ってないんです。ああ、取りがいいね。でもまた北極の風とかじゃないの？違う。ね、それはね、何がないとは書いてないけど、多分光のカーテンと白の香りかな。あとチョコボの怒りとリリスの癖、うん、何これ。大地のドラム、はぁ、あ、でもエリクサーが5個ある。お、どっちどっち、だからどこにないんだよ。だから NTT の攻略本だから肝心のことが書いてない。入ってないんだ。宝箱の位置と、そのなんていうの、このクリスタルタワーに落ちてるもの、ソーランしかない。じゃあ一番遠いところにあるので、そうだね。あとはクリスタルグッズが一通りあります。行くのもそれ左からじゃないかな。マジで。でもあそこになんか隠し通路。あ、でもあそこ隠し通路だから、あれはいいものだよ、きっと。本当？うん、多分そうだよ。いや、それはいいって。これは外れだったら青木さんバカだよ。チョコボの怒り、あ、外れじゃん。もう一個、もう一個。バックアタック。あ、デジョンヘアドはやらないのって言ってる。あ、そうだ。うん、デジョン、デジョン。2回以降から宝箱回収でいいかも。だってひどいもん入れてるとか言われてますよ。そのぐらいのコレクションがもう、そうだね、そういうもんだよ。終わりだ。そうそう、デジョン技やるならエウレカ行かないとダメなんだ。ん、多分エウレカに行って帰ってきたことで、うん、なんかそのデジョンが別のとこに飛んじゃうんじゃない。あ、こうスタックされちゃってさ、うんうん、ナーシャバグ、ナーシャバグか、うん、エールカに行く、出る、その場でデジョンだって。やってみますか、バグ再現、うん、まあ宝箱開けてから。すごいね、もう隊列直さずに勝っていくっていう。確かに。はぁ、なんか1回はもうなんか取らなくていいらしいっすよ。そうですね。ちょっとエウレカに、あの真ん中の部屋に入ってエウレカバグをちょっとやってみましょうか。我々の知らないそのデジョンバグというのを。エウレカに行っていいですか。はい、それでエウレカに入ってすぐ、まっすぐ、まず入っちゃうでしょ。で、出る。そのまま上に行って出る、いや出るでしょ、そこでしょ、うん、そうですね。でそこから出たら動かずにその場でデジョン、ここでデジョン、ここで3人目ですよね。デジョン何ゼロ1って回数、え、すぐ戻ってデジョンゼロ1、え、どういうこと、どういうこと、回数は1か、なるほど。あ、回数なんてあったっけ。覚えてね。何回数って、いや多分デジョンってやると回数入力になるじゃない。あ、本当だ。で45とかいうか1。ここで、あ、待って、ちょっと、あ、ごめん、あのごめん、脇の、あ、1で大丈夫。010かなと思ったから。いいですよ、うん、どこに飛ぶの、うん、しかも回転しない、回転しない、飛んでないこれ、そのまま左に行く、そのまま左に行くんだって。え、そのまま左に行くの、左行った、左行ってるよ、ひたすら左だって。おお、何これ、何これ、完全なバグじゃん。え、どうすんのこれ、入るの、入るのかな、そうじゃないですかね、入るの、上に入るんだって。あ、やばい、本当だ、これやばいじゃん、何これ、これじゃん、本当だ、トラウマグじゃん。これで全回復、すげー、やばい、すごいな、はぁ、どこに戻るときも、ね、デジョン、もう一回デジョンしたら戻れます、デジョンか、あ、メッセージ閉じないと、あのさ、曲がないから怖いよね、曲がなくて怖い、完全にあのテスト用のなんかマップか、下手したらマップデータじゃないとこをマップとして呼んでるぐらいだろ、やべえってやばいよね。やばいですよ、たまたまベッドだからよかったけど、下手したらやばいよね、そうですよね、進行止まっちゃうかもしれないですよね、もしかしたらデータ壊すぐらいのことやりかねないよね。危ない危ない、で戻れば、うん、
怖いわ。あ、もう2回取っとっておきますか。はい、どっちでしょう。さっきの隠し扉を、あの隠し通路入っちゃって、そのまま宝箱を、下宝箱だったじゃないですか、うん、じゃなくて上の方に行くと、はい、はい、スタッフの親切な救済措置だと思ってな。なわけねえじゃん。知らない、初めて見たわ、ね、あのキャラクターは一体何だろう。何あれ、なんかやばいキャラクターだったね、うん、なんかのパネルだと思うけどね。え、ザクさんこそ入れたとか。いやいやいや。TG のパネルにあの矢部屋とかその、うん、ID を持ってるからそれで反応したのに、うん、あ、私は魔法は温存ですな、ですな。ここはもうケチ臭くいった方がいいですね。本当だよね、あのベッドのあたりがタイムリーすぎるよね。ベッドだからやっぱこれがちゃんと仕込まれたのかなってみんな思っちゃったんですね。だろうね。しかもこう綺麗にこう並んでて、そうで、ね、左にまっすぐじゃない、あれがこうこんななってたらおかしいけど、そうですね、もうすぐ行ってベッドみたいな。そうですね、しかも場所も場所ですし ね、 ね、仕込みっぽいっすよね。親切だなみたいな。おなんかね、データ空間みたいな、ね、いや、これはもうなんか楽勝な感じがするけど、この後きついんだっけ。ボスがきついのか、スーヘッドドラゴンとか、はい、そのまんまなんていうか、そこに、はいはい、はい、宝箱も取らなくていいんだよここはね、はい、一回はもう無視で、そうか、スーヘッドとかがそれがやばいのね、絶対死ぬしな。お、動画クローン、うん、やばいですね。2階からはエリクサありますって。後ろから倒すと思います。あのサイレス聞きますよ、ちなみに。持てないじゃん。了解。了解です。もったいねえじゃん。まあね、この先長いからね。まあ確かに。そうだね。もったいねえ。まあ。ああ。何回まで？8回か。わあ、なんかまたこう熱いのがいっぱいある。登山者の道。襲いかかるモンスターと戦い、1階にあったような抜けられる壁の存在に注意しながら、それでもなんとか7階まで来た4人。あ、7階に来てからだ。すみません、7階に来たら僕読み上げます。まだ先は長いです。シルクの鍵というのはどこに持ってるの？あ、今、あ、持ってます、持ってます。あ、それある。封印された扉、壁に少しはいいですよ、欠けたところが抜け道だ。それを取り抜けてさらに進むと、今度は扉が生きてを遮っている。戦士たちは懐からシルクスの鍵を取り出したって書いてあります。探索1、封印された扉、ね、そこまで盛り上がるとこじゃねえよな、別に。交代。はい、交代ですね。じゃあまた渋谷さん。え、あとっか。青木さんか、順番的に、うん、青木さんですか、そんな感じでしたね、はい、はい。